金持ち。これは今の名護市に伝わる猿のお尻が赤い理由についてのお話だよ。そんなお話聞いたことないな。気になる。ある日、空の上から神様が村に降りてきた。そして神様は村で一番貧しい夫婦の家を訪ねることにしたんだ。もしもし、この辺りで宿を探しているのだが、家の方はいらっしゃるか？まあ、お客様ですか？お上がりください。少しですがご飯もありますからゆっくりしてくださいな。そう言って貧しいけれどとても心が優しい二人は神様をとても丁寧にもてなしてあげたんだ。いや、ごちそうを振る舞ってくれてありがとう。実は私は神様なんだ。今回のお礼に二人に何かをしてあげよう。貧乏な夫婦は驚きながらも何をしてもらうか話し合い、とても悩んだ末に、それなら私たちを若くしてもらいたいです。年で体のあちこちが動きづらくなってしまって。よし、よかろう。それ。そうして神様はお礼に二人を若返らせてあげたんだ。それからしばらくして、あの話聞いた？ああ、あの夫婦の噂でしょ？そう、見に行ったら本当に若くなってて。本当に？この噂はすぐに村一番の意地悪なお金持ち夫婦まで届くことに。あいつら本当に若くなったって。なんて卑怯なんだ。私たちも若返りたいのに。二人がそんな話をしていたその晩、この辺りで宿を探しているが、今晩だけ泊めさせてくれないだろうか。あんた誰ね？あんたみたいなの家に入れるわけにはいかん。そうさ、こんな汚い格好の人を入れたら家が汚れてしまうだろそうだ、お前みたいなやつは呼んでいない。とっとと帰るんだ。なんて意地悪な奴らなんだ。そんなお前たちは猿になって反省しなければならん。神様がそう言うと金持ち夫婦はパッと猿になってしまいました。そして猿になった夫婦の家をどうするか何も知らない村人たちで決めることになり、若くなった夫婦が留守番ついでに住めばいいよ。二人の家は小さかったし、それがいい。前住んでた夫婦は急にいなくなってしまったからね。家を守るためだから、金持ち夫婦も文句は言わないよ。そこまで言われたら。言葉に甘えようかな。おい、聞いたか？う。あいつら私たちの家を盗んだな。それから猿になった夫婦は毎日のように若返った夫婦の家の庭の石に座って大声を出したり庭で暴れるようになりました。毎日来る猿には困ったな。何かいい手はないだろうか。二人は困っているようだな。そうだ。次の日、いつものように意地悪しに来た猿が庭の石に座ると、あちち。この石熱くなってる。猿になったお金持ちの夫婦が石に座ると、神様の力で太陽に照らされ続け熱くなった石でお尻をやけどしてしまった。これに懲りた猿になった夫婦は意地悪しに来なくなって、それ以来猿のお尻は今でも赤くなってしまったんだよ。猿になった金持ち。おしまい。